おはようございます。5週連続長考2日目の朝です。もう9時回ってます。朝まずめはがっつり寝てしまいました。昨日10時間もつって疲れが出たようです。今回はいつもの区間を逃げ、もう少し上流側、キャンプ場より上のところから入ってみたいと思います。見る限り人いません。やはり人的プレッシャーはないに限る。このずっと下の方がキャンプ場です。かなり水は減少していて、深いポイントっぽいところは少ないんですが、とりあえずあそこの一つ見えてるポイントから入りたいと思います。あそこで出ないと終わりかもしれません。ではまた会いましょう。